どうもこんにちは、サーフェスパンチャンネルのタカフです。このチャンネルではサーフェス製品のレビュー動画やサーフェスに関するニュースなどをアップしていってます。そして本日のテーマはサーフェスプロ7プラスの正式発表。1月11日にですね、サーフェスプロ7プラスという商品がマイクロソフトより発表されました。で、まあ最近ですね、僕も動画上げたんですけど、サーフェスプロ8のですね、発表をですね、待ち望んでいた最中にですね、まさかのサーフェスプロ7プラスという、誰もが予想できなかった製品が発表されまして、ちょっとね、この動画ではサーフェスプロ7プラスのことについてちょっと掘っていきたいと思います。この動画を最後まで見ますと、サーフェスプロ7プラス言いにくい、サーフェスプロ7プラスとは何なのか、サーフェスプロ7とはどう違うのか、サーフェスプロ8はどうなったっていうところで紹介していきたいと思います。それでは行きましょう。 GO!まずですね、サーフェスプロ7プラスとは何なのか、というところでちょっと紹介していきたいと思います。サーフェスプロ7プラスはですね、法人および教育機関向けのモデルとなっています。まあ、これが、まあ、結論っちゃ結論なんですけども、まあ、ビジネス向けとか、あとは学校向けとかですねに大量導入、するようなところで、買われるモデルとなっております。なので一般向けには、販売されてない、モデルなんですよね。残念。でコンセプトとか、スペックを見た感じだと、まあ、教育機関向けというよりはビジネス向けの方がですね結構強い感じかなっていう、気が僕はしてます。その Surface Pro 7 Plus ではですね、今までその7の方でいろいろちょっと弱かったところが強化されたりとか、32GB メモリーが選べるようになったりとか、やっぱり結構ねこうビジネス向けに強化されてるなという端末となってます。ちなみにですね、マイクロソフトの法人向けストアの方をちょっと見に行ってみたら、もう Surface Pro 7はなくなっていまして、全部在庫切れとなっていたので、もう今から法人向けて買うとしたら Surface Pro 7ではなくて Surface Pro 7 Plus になるんじゃないかなと思います。はい、それではですね、 Surface Pro 7 Plus のちょっと特徴を見ていきましょう。まずはですね、CPU が、第11世代のタイガーレイクを搭載。やっぱこちらですよね。7の方だと第10世代の、コメットレイクを搭載していたんですけど、7 Plus の方では、全部、第11世代のタイガーレイクとなってます。結構ね、2021年1月現在で、各メーカーから出されている PC がもうほとんど、第11世代の CPU になってるんで、これはまあ、マストっちゃマストになってきますね。続いて、7プラスの方では、バッテリー時間が、最大15時間まで伸びました。こちらね、7の方では、10.5 時間だったんですけど、7と同じ筐体でですね、15時間まで伸びるっていうのはすごいですよね。バッテリーの、セルの容量が増えたっていうのと、あとやはり、そのタイガーレイクが、搭載されて、いろいろ省エネになって、15時間まで伸びたっていうところだと思います。続いて、リムーバブル SSD ですね。7プラスでは、ストレージがなんとリムーバブル SSD ということで、交換可能な SSD になったんですね。なんですけども、これはユーザーによる、交換っていうのは、一応原則できませんということになっています。マイクロソフトのサポートの方で、の技術者によって交換ができるというところとなっています。なので、まあ、最初ね安い SSD で購入して、後から、自分で、安いそして大容量の SSD に交換するっていうことはできないっていうことですね。昔も結構そういうのをそういう買い方を僕は結構してましたね。ストレージの少ない安いモデルで一回買っておいて、後から自分でハードディスクだったり SSD を交換してたというの方が安く済むたんですよね。まあ、そもそもですね、この交換できる SSD も結構特殊な形状になってるんで、ちょっと自分で交換っていうのは
難しいのかなと。あまり売ってなさそうなんですよね。だからその入手もちょっと難しいので、ちょっと自分で交換っていうのはなかなか難しいところかなと思います。続いて、LTE アドバンストが、オプションで選択可能となってます。まあ、LTE が、付けられるといったところですね。まあ、つまり、SIM カードが入れられるので、それで、いつでも、常時ネット接続が可能っていうようなことができます。Surface Pro シリーズでは、実は第5世代、まあ、Surface Pro 5と言っていいのかわかんないですけど、Surface Pro 5の時に LTE オプションが、一般向けでもありまして、6、7の方では、なかったんですね。プラスのこの LTE 搭載可能っていうのは、久々のオプションという形ですね。LTE 搭載は、まあ、ビジネス向けに売られるんであれば、ちょっとまあ必須の、オプションかなという気はしてます。結構他のメーカーとかも、デルとかですね、HP とか、もう LTE は、結構必須なところになってますので、まあ、時代の流れですかね。ビジネス向けモデルとしては、時代の流れというところですかね。さて、肝心のですね、Surface Pro 7 Plus の、価格の方も発表されていまして、一応こんな感じになってます。まあ、一応ですね、Surface Pro 7 の、価格と比べるとですね、一番まあ売れ筋モデルの Core i5 8GB メモリー 256GB ストレージが、一般向けでは 156,800円となっているところ、この7 Plus の方では税込みで 148,280円となっているので、一見安そうに思えるんですけど、この法人向けなんで、オフィスが、あらかじめ入ってないんですね。標準でオフィスソフトが、バンドルされてない、となってますので、その分安くなってます。法人向けのですね、マイクロソフトストアの方で、そのオフィスをつけた場合の値段を見てみたんですけど、オフィスをつけると、一般向けよりも高くなってました。はい、続いて、7プラスと7の、違いはどんなところっていうところなんですけど、ちょっとね、表にまとめてみましたので、こんな感じですね。まあ、このようにですね、まあ、CPU は第10世代から11世代になりましなったりとか、グラフィックスもですね、このインテル、XE グラフィックス、これがね、結構内蔵 GPU にしては、期待できる、GPU となってますね。あとは OS が、Windows 10 Pro となっているのも特徴です。でメモリもこれ 32GB まで選べるんですね。でバッテリー時間は最大15時間、で SSD の換装 OK、ただしユーザー自身は NG で、あと LTE オプションがついてるっていうところですね。まあ、こう見ると、7 Plus というだけあって、7から正当な、進化がしているっていう感じがしますね。続いて、7 Plus は、個人でも買えるのか、っていうところなんですけど、まあ、これ、先ほどから、言ってるように、法人向けモデルとなっているので、原則個人では買えません。ただ、ちょっといろいろ調べたところですね、個人でも買える方法はあるっちゃあります。一番簡単なのがですね、個人というか、まあ個人事業主の方ですね。個人事業主の方でしたら、Amazon ビジネスというところで個人事業主の登録をすれば、一応 Amazon ビジネスのところで、この Surface Pro 7 Plus が買えるかと思います。まあでもぶっちゃけめんどくさそうですよね。はい、続きまして、この Surface Pro 7 Plus が、まあ、出ましてたんですけども、 Surface Pro 8どうなったというところなんですけども、実はですね、巷では結構この Surface Pro 7 Plus が、発表されるちょっと前まで Surface Pro 8の、噂とか流出画像とか流出情報とか、そういうので結構巷では結構盛り上がっていたんですね。で、この7 Plus 出たんですけども、どうやら今まで、Surface Pro 8で出ていた流出画像とか流出情報はどうやらこの Surface Pro 7 Plus だったんではないかという、オチでした。チーン。オチでしたというか、オチっぽいというところですね。まだ確定情報、ではないんですけど、なんかほぼほぼそうなんじゃないかなっていう気は、してます。結構ね、今までの情報噂ではSurface Pro 8が、2021年1月に発表されるはずだったんですけど、このままこれが Surface 7 Plus がそ
それだったならばプロ8はちょっとしばらくなさそうかなという、気がしてます。まあ、かなりね、がっくしでしたね。ただこれはね、僕は逆に良かったのかなって、思ってはいます。というのも、今までね結構その流出してきた、まあ、この画像ですね、Surface Pro 8の、流出画像だったりとかっていうのは、結構ね今までその Surface Pro 7とほとんど変わり映えしないじゃんっていう画像だったんですよね。なのでちょっとこのままできればこの形で、Surface Pro 8が販売してくれるなと、思っていたんで、まあ、今回ね、Surface Pro 8じゃないというところである意味本当に、進化した Surface Pro 8が発表される可能性が出てきたというポジティブにね、考えていこうぜというところです。本当にですね、進化した Surface Pro 8が、出てくるということでしたら、ぜひですね、ベゼルレス、Surface Pro 8にベゼルレス、USB-C ポートも、2つ、あとサーマルスロットリングという、熱対策も、しっかりした、Pro 8が出ると嬉しいです。お願いします、マイクロソフトさん。はい、ということで、今回は Surface Pro 7 Plus についての、情報を、紹介してみました。まとめとしておさらいしますと、Surface Pro 7 Plus というのは、Surface Pro 7と同じ形状をして、進化した PC であると。そして、Surface Pro 7 Plus は、法人向け、教育機関向けとなってまして、個人向けでは買えない。そして、結果的に新しいですね Surface Pro 8が、期待できる形となったというところです。まあ、そう考えるとですね、Surface Pro 8はしばらく発表はなさそう。どうやら、おそらく予想なんですけど、今までの、スケジュールでいくと Surface Pro 8だと、2021年の6月か10月のどっちかで発表っぽいんですよね。まあ、なので、Surface Pro 7が欲しかった人は、まあ、今は、安くなってきて、買い時なのかなというところもあります。僕も、がっつり Surface Pro 7を、使ってます。ということで、本日の動画は以上になります。このチャンネルでは、このような Surface シリーズに関する、ニュースなども扱っています。チャンネル登録すると、そのようなお役立ち情報をお届けできるかもしれません。それでは以上になります。バイバーイ。